あ、函館行って函館行っても観光して、うん、はい、どうも、ショーテビです。了解です。お願いします。まあ、夏ということでね。はい。でも、ま、夏じゃねえや、ま、夏じゃねえだ。ごめんなさい、撮影日から梅雨も来てないです。そうだ、夏じゃねえや。超気持ちいい天気。びっくりした。素晴らしいね。一番気持ちいい時期で、今一番なんか俺頭おかしくなったなと思ったの。今俺今年の夏どうなるんだろうと思って今俺夏です。まあ、ショーTVね、変わらずね、自分らのペースでやってるんですけども、はい、最近どうですか？仕事の方がちょっとやばいんで。何がやばいんだよ。あれ先月60時間ぐらい残業してね。やば、稼いでんな、すげえな。ちょっとガールズバー行こうかなって。いやもうね、いろいろありましたよ。この3ヶ月ぐらいいろいろありました。そうですね。ようやく解放されました。まあインフルもかかってたしね。まあね、うん、かかってないけどね。あ、そうなんだ。疑惑。あ、疑惑ね。とにかく3ヶ月、うん、しんどすぎた。はい。まあいろいろありましたよ。いいこともあったし悪いこともあった。そうですね。まあ、最近いいことで言うと、まあ編集の、まあ、仕事が決まったっていうか、うん、まあ、人のためになれる技術が身についたのかなっていうので。まあ依頼されるって、お願いされるってこと、そういうことですね。そうですね。まあ今までいろいろやってきたけどね、まあ今更なんだけど、まあ、編集ってやっぱそんな学校に行かない限りは覚えられないと思うんで、はい、そういう中で個人でさ、独学でさ、ね、誰も教えてくんねえ中さ、やってこう依頼してもらって仕事としてやるっていうのはなかなか嬉しいことだと思うよ、うんうん、ありますか？なんか自分でなんかさ、独学で勉強してそれの対価をもらう仕事を得るみたいな、なんかあります？まあ今の仕事が近いっちゃ近いけど、じゃあまあもちろん自分で調べながらとかってやって覚えたことを他のメンバーに教えてるとかっていうのは、まあそれは、まあ、それはあれでしょ、仕事としてはね。仕事としてはでしょ、うん、独学でとかないでしょ、だって、まあ、新しくなんかをね、だからいわゆる俺が覚えたやつを良平に今教えました、はい、良平が覚えたそれを良平に、まあ、編集依頼が来た。例えば結婚式のウェディングとか来たことあるでしょ。まああるね。そういうのもさ、やってたからできるわけじゃん。まあ、まあ、そうそれはね、まあ、お金もらうもらわないにしても、なんかそういう依頼してもらうっていうのは自分自身成長ね、上がったなっていう、頑張ってきてよかったなって思う一面ではあったなと思いました。ね、僕今年もベアーズ行けたの良かったなって。それも翔平さんのおかげですけど。まあそうっすね。まあベアーズも今年も行けたし、メンバーもすぐ変わってし、またね、あの6月の後半ぐらいに行くんですけど、はい、はい、それも楽しみにしてますし、ゴールデンウィーク一回もしてないです、撮影。初めてだったかな。初めて。ここ3年に4年ぐらいで初めてじゃない。うん。うん、初めて撮影しなかったんですよ。のんきに家でゆっくりしたり、あのフェス行ったりしました。どっちしろ野球してたわ俺。でしょ、まあ、ミヤハイだったから、ね、うん、でしょ、うん、で俺はそういう感じだったり、つかさと遊んだりとか、はいはい、最近司と大井くんとはちょこちょこ会ったりしてて、うん、司はなんか毎日も LINE してるし、いろいろね、あいつも大変なんで僕もサポートしながらいろいろ編集の話とかもして情報共有したりとかやってます、うん、まあその新しい編集が始まったっていうので、まあモチベもありますし、うん、僕らは楽しい動画を、はい、だから最近取材結構行ってんですよ。そうですね、取材行かしてもらって、でまああの女子野球も今後まあ、はい、行ったよね一回ね、これやりに、あ、ブリンバーね、うん、やりに行ったよね、女子野球も行ったし、だから4チームか、4チームプラスベアーズか、うん、行かしてもらったし、年末ももうすでにね、年末の話も今あのいただいてて、はい、実はちょっとでかい企画、へえ、とんでもないでかい企画があるんですよ。あ、え、待って、この前話してたあれ？そう。あれなんですよ、あれ。あれはガチでやばい。あれガチでやばいと思う。規模が違うね。規模がでかすぎるやつに呼んでもらえそうとか呼んでもらえたというか、うん、まあ今そんな感じの話になってまして、はいはい、まあ、どうなるかわかんないですよ。なくなるかもしれないけど、うん、でもそういう話をもらう時点でもうありがたいし。まあね、いただけてるっていう話が出させてくれてるってだけで、ね。そう。で7月は僕あの新婚旅行に。おー行くんですよ。あれ北海道。あ、いいな。北海道7月のね、真ん中ぐらい。すすきの？すすきの？いや、行かも。俺行ったわ、すすきの。いや、行く。すすきの行かないですけど、函館と、はい、札幌に行くんですけど、5泊6日なんですよ。途中登別絶対行きな。何それ？登別温泉。あの札幌から、あ、函館から札幌行く途中高速乗ってると途中で降りれて。で熊牧場とかあるし。あ、そうなんだ。それ覚えとこう。熊じゃんだって。ちょっと警戒してきたよって。いや函館さ、うん、今ほらコナンも函館じゃないですか。そうですね。ね、五稜郭、うん。実は五稜郭のなんか近くのホテル泊まるんですよ。ゴールデンカムイも確か舞台になってるとからしいので、
まあ、その2つはなんか、あ、知ってるしな。ぜひラッキーピエロに行ってください。あ、なんか有名だよね、うん、函館山のロープウェイも乗ってほしいし。そうっすね、函館山いいっすね。5000万ドルだっけ、100万ドルか、100万ドル、5000万ドルじゃなかった函館行って、函館行っても観光して、うん、で真ん中の日はあのエスコン行きます。お、真ん中の日は函館から札幌に移動するんですよ、車で。はいはいはい。でだとそうだね、途中で北広、そうで、それで車もまあ札幌の方に返して、うん、でホテル、札幌に荷物を置いてホテルに置いて、でエスコン行くと、うんうん、ちなみにあの函館から札幌って東京名古屋間ぐらいあるから気をつけてね。聞いてるよ、3、4時間かんでしょ知ってる。いや、あのね、実はね、2人じゃない、4人で行くんですよ。ああ、婚姻届の、なんか見届け人で帰ってくれた2人がいるんですけど、はい、まあ、2人と、まあ、一緒に行くんで、まあ計4人で、はい、あの羽田から行くんですよ、はい、なんでそこで、まあみんなで運転しながらバイバイ。まあ7月はそういう風な感じです。はい、はい、で、8月僕誕生日なんですよ。そうですね。あ、ごめんなさい、6月誕生日でしたね、すいません。それ僕無意味だから。さっきあの、カートあげたんでいいでしょ最近カートンプレゼントしました、カートン何よりも嬉しいかもしれない若干なんか撮影まあもう、ね、減るかなって感じですよ。結婚ももちろんしたし、そうだったら当たり前ですからね。そうですね、まあ、ちょっとその辺はまあ良平もね、普段ねこうやって来てたからさ、その分まあ1日でも2日でもなくなればさ、自分の好きなことができると思うしちょっと家の方もあれですからね、僕はまた別で別で、まあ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 、まあ、飲みに行けるだろうし、野球も見に行けるだろうし。マジで行ってない。あ、野球はでも本当に久々に行きましたこの前、うん、まあ、11月がまあ結婚記念日であるんで、うん、まあ、後半の方はなんかまたなんかね、ご飯に行ったりしていろいろやります、うん、1月頭にはマイスポさんが多分呼んでくれると思う、呼んでくれると思うんで、はい、といった流れになってるんで、まあ7ヶ月ぐらいあるんかな、頑張ってやっていきましょう。まあ暑くなるし、はい、今後、はい、僕の予定はそんな感じです。君大丈夫ですか？特に多分社畜です。社畜ね、はい、じゃあ頑張ってもらって、はい、はい、そんな感じでね、この動画は特に近況報告ですよ。ただ喋った、ただ喋っただけです。そんな感じなんでね、はい、よろしくお願いします。じゃあまたあのいろいろね、あの企画して動画出していくと思うんで、はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。ではチャンネル登録とコメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。ありがとうございました。